スーパーエコご飯研究家の百瀬まゆみです。今回はバレンタインにもぴったりの簡単チョコレートプリンです。なんと材料は3つだけです。1つ目は、はい、チョコレートです。はい、2つ目は牛乳です。そして3つ目はなんとマシュマロです。この3つだけでチョコレートプリンができちゃいます。もうバレンタインだけじゃなくて普段にも食べたくなっちゃう美味しいフルフルプリンができるので、ぜひ作ってみてください。では早速作ってみましょう。レンジで600ワットで1分約10秒、まあ、1分から1分10秒の間でこのくらいになるので、これを混ぜていきます。よく溶かしてください。あったかいうちにね、よく混ぜて溶かしてください。これ全部きれいに消えなくても大丈夫なんで、でもある程度は溶かしたいです。チョコレートはね、割ったりしなくてもあれで全部溶けちゃうんですよね。で、今度は溶かしながらこう粗熱を取っていきます。はい、もうこのくらいになれば、あと少し、こう、だいぶもうね、量少ないんで、熱々じゃなくなってきたので、はい、では、均等に流し込みます。ちょっと少ないかもしれないけど、トッピングとかねしていくので問題ないです。もっとプリンだけで食べたいっていう人はぜひ1個でも全然分けて流さなくても大丈夫です。はい、そしたら冷蔵庫で冷やし固めます。今回はレンジで簡単にチョコレートプリンを作りました。もうめんどくさい人はもうマグカップでそのままチンして溶かして冷やせばできちゃうので、洗い物とかもしたくないっていう方はぜひそちらお試しください。3つだけの材料でこう固まるってすごい不思議だと思うんですけど、マシュマロを入れることで、うん、それを溶かして固めることでマシュマロが固めてくれてるんですね。マシュマロ余っちゃって困ったなっていう時があったら、そんな風に使ってみてもいいかなと思います。今回はチョコレートプリンをご紹介しました。このレシピが良かったな、いいな、美味しそうだなって思った方は高評価ボタンをお願いします。そしてチャンネル登録もお願いします。では次回もお会いしましょう。さようなら。